啊，嘛，今日无啦，伊是后礼拜就要转。みんなね、どこのタイヤもね、もう山が全然ないんだよね。伊这应该是便宜的，后礼拜要转日本。まあとりあえずみんなに助けてもらってなんとか問題を解決できそうです。何やってたかわかんないけど、この人旦那さんです。文房具屋さんのいい人です。家己我就讲是，头家对咱真好啦，讲无清楚啦。